富士そばの吉祥寺武蔵屋さんコラボ、横浜 AK スープそばを今回はうどんにチェンジして実食。すでにこちらは実食済みで、以前はそばで食べました。豚骨醤油スープにそばというのが今回の富士そばの大きなチャレンジでしょう。だがラーメンスープにそば、食べてるうちに頭脳の処理能力がぶち切れ、そばなのかラーメンなのか何なのか食べながら自問自答が続きました。そのため今回はうどんで実食してみた。武蔵屋さんが監修されているだけあってガチなラーメンスープ。富士そばファンの皆さんならこれが富士そば？なんて良い意味で裏切られたに違いない。濃厚な豚骨醤油スープ、うどんで食べると以前のような処理能力がぶっちぎれるなんてことなく、スープの旨味を十分に楽しめた。最後の方はうどんがスープを吸い煮込み風になり、これまたよし。富士そばさん美味しかったです。ごちそうさま。